どうしてお似合いなのに。値段が。あ、すいません、これお願いします。かしこまりました。ねえねえ、この靴は。ちょっと履いてみて履いてみて。いやいやいや、脱いで。貸して。おお、こっちに。いや、なぜその女性は社会を震撼させる凶悪事件を起こしたのか。大丈夫ですか。すいません。あるところに幸せを夢見る一人の女の子がおりました。僕が生きてるのは小春さんのおかげですか。出会ったのはお医者様とその娘。小春ちゃんが桃なる超創生。私はちゃんと光の母親になる。まさにシンデレラストーリーだよね。女の子は末永く幸せに暮らしたのでしょうか。僕は光のためだったら何だってできる。壊した。いけないんだ、いけないと。シンデレラの物語怖いもん。足のサイズしか知らないのに結婚して大丈夫。母親になることと母親であることは違うのよ。光、お箸使いなさい。トイロな聞かせるんだよ、親なんだ。本当素敵な旦那様だよ。食べることしか脳にねえのかよ。くるみちゃんが死んだら事故じゃない。母親失格です。ママ死ぬ子がいるわけないでしょ。価値観が乱高下する禁断の裏おとぎ話サスペンス、哀愁シンデレラ。すっごい心拍数爆発しちゃうかも。